今回は運搬車のエンジンの整備をやっていきたいと思います。まずは外すかもしれないネジに注意しておきます。映像にキャブレターがついていますが、別のエンジンで余っていたキャブレターがちょうど合いましたので、内部清掃だけして取り付けてあります。これで動かなかったら中古はすぐには見つからないと思うので、純正品を入手かな。値段高いんだろうな。エンジンは三菱製、セル付き 290cc の8馬力仕様になります。分解しながら必要な部品を確認していきます。あらかじめ確実に必要と思われる部品は用意しておきました。用意したのは燃料ポンプ、スターターリレー、燃料ホース、燃料計、エアクリーナーになります。燃料タンクを外します。映像では燃料コックのストレナーを外そうとしてますが、全く外れませんでした。これ以上やると樹脂の部分がネジ切れそうでしたので諦めました。何やらプレートの裏に電子部品があるので何なのか確認しておきます。とりあえずひどい破損や腐食もなかったので戻しておきます。スターターリレーを外します。この部品は交換です。スターターリレーは汎用品を買ったので固定方法が違いますね。とりあえず動作確認できれば良いので仮決線します。コネクターは全部ボロボロですので交換ですね。
に、プラグの状態を確認します。火花は飛びません。プラグが悪いのか、配線が悪いのか、電子部品が悪いのか、順番に確認が必要になりましたので、順番に確認していきます。まずは配線が怪しい感じですので、電気が来ているかどうかチェックしていきます。鍵の配線パターンも不明なので、理解しながら試行錯誤していきます。スイッチの接触不良も疑いながら、どこまで電気が来ているのか確認しています。
いろいろ確認していたところ、配線コネクタの接触が悪いみたいなので、接点を良くしてみました。あと、延長されている配線も、一旦はしょって、短くして確認します。電気来ました。これで一通り大丈夫そうなので、セルが回るはずです。リレーに電気が通るようにして、セルを回してみます。ダメかと思ったので、セルが回ったらびっくりしました。成功です。ここまで来れば、一安心です。プラグに火花もしています。では、エンジンが始動できるか、試してみます。それでは、エンジン始動です。
ここまでになります。ありがとうございました。